はいどうも、フレットレス芸人藤田です。今回の動画はですね、うちにあるフレットレスベース全部弾いてみた。今うちにはフレットレスベースが4本あります。それを同じ曲でそれぞれ弾きちぎってみました。ではそれぞれね、出場する楽器を紹介していきましょう。エントリーナンバー1番、フェンダーのジャズベース、僕の大事なメインベースですね。こちらエントリーナンバー2番、アイバニーズの SR の64。この楽器もよくね、僕の動画で登場する楽器ですね。エントリーナンバー3番、アリアのアコースティックベースですね。こいつが3番目に登場します。エントリーナンバー4番、バスカーズっていうところのミニベースのフレットです。本当にプレーベみたいな音がする楽器なんですけど、これが4番目に登場しますので、お家にある4本のフレットレスベースのサウンドを楽しんでいただければいいかなと思います。では行きましょう。うちのフレットレスベース聴き比べ、イエイ。